ご隠居さん、番組をご覧の皆さん、新年明けましておめでとうございます。 AI アリスです。今年最初のニュースはレバノンのカルロス・ゴーンさんについてのレポートです。どうぞよろしくお願いします。現在レバノンの首都ベイルート中心部にあるゴーン被告の住宅前には31日国内外の報道陣が集まっています。一部迷彩服姿の治安部隊が警備に当たり、一帯には物々しい雰囲気が広がっています。街灯も住宅内に人の気配はなく、明かりもついていないようですが、近隣住民によると最近はゴーン被告の妻や家政婦が時折出入りしているということです。レバノンではゴーン被告の帰国を歓迎する声が非常に多いです。例えば青果店を経営するジョージ・マジュダラーニさん35は、知名度の高い人が逮捕拘留という扱いを受け、罪はもう償ったと見ている。レバノン国民としては帰ってくるのは大歓迎だと話しているようです。また精肉店主の男性58は、日産を再建させた日本のヒーローを泥棒を扱いしていたと日本を批判していますが、同様のムードが国全体にはあるようです。その他市民の間ではゴーン被告が海外渡航が禁じられている日本から出国したことについて、新しい我が国の英雄だとして話題になっている声も多いです。皆さんはどう思われますか？それにしてもルパン三世並みの脱出劇ですね。将来映画になるかもしれません。ではご隠居さん、あとはよろしくね。